パクよ。押し込んでる時ってむっちゃピュって歪みきたんですけど、ノリがあるから。ギリギリや。すげえ。これもすげえ。これも絞り込んでるからな、だいぶ。ちょっと当てたかな。丸みがないから。丸みが。まっすぐ慣れすぎてる。まっすぐ慣れすぎてる。はい。この丸みがないんですよ。まっすぐだと思ってるから出てるから。もう一本ない作らなかった。もう一本ない。削り方あって。でも赤やお前。平らにしてどないすんねんお前。ちょっと待って、ギブスしてる。まっすぐ斜めにして。小さい点で電気をより多くそこに集中させてくっつけるっていうのがスタッフのええとこやね。斜めに三角にした。そういうことや。丁寧にしてどないすんのお前。なんかでかいなと思ってずっと思ってないんだけど。今まっすぐなってるから。ほんまに少ないね。うっすら。
けとお野菜をつけて全然小さいやろ。はい。これ知らんかったん。見てなかったです。じゃないと適当に出してたら絶対に出へんきれいに。なるほど。もう一回切って。今切ってやるの。それやるか。はい。切るってめったないですよね。あんま切らないですよね。いや、ちょっと新しい手法をYouTubeに残せたのに。なるほど。出すぎるの。出すぎるの。お前それ分かって触ってんのか。これをいや、低いとこを探してる。どういう意味合いで触ってんのか。低いとこだけを探して。そうですね。低いとこ、どんなおかしいとこ。ほぼまっすぐなドアやからな。あるもあるけど、ほぼまっすぐなドアやねんから、まず定規で、刺しで、まず、もうそれで確認して、まず確認して、動画ごとには、ゼロ感覚だと高い低い、あかんの。はい。もっとややこしい形でバイリとかと話できたけど、ほぼまっすぐなドアやねんから。はい。高いところ、高いところで、この時間。このラインで高かったら、まだ半分ない。
れもあれやろ、ディーラーでほら交換してない無理やってる。ああ、みたいですね。うん。まあ、なかなかきつい板金ですよ、これは。小原先生がやってくれてるんだから、いい感じになってるじゃない。その一番真ん中のライン、それでいいの？こうですか？上のライン。これ。もっとねあ、これですか？それでいいか？いや、低いです。まだ。こうやな。そのラインって案外と作業しても難しい。はい。それでも出せない。でも出しすぎたら次やばいな。戻ってくるの。ノリや。ここ。完全ノリや。